当ありがとうございます。美味しいものを食べて帰ってください。アルピーのお二人といえば、平子さんは福島県のいわき市のご出身、はいはい、そして酒井さんはお母様のご実家が宮城県の気仙沼市、気仙沼大島出身でございます。ということで、もう三陸常磐といえばこのお二人というぐらいの、ね、三度越え投げキッズがいるから同じ読売ランドのイベントで、はい、俺らは三度を超えたみたいな平子さんが言ったのが、うん、伊達さんの耳に入って、そうなんですか、お前なんか変なこと言ってましたって俺が怒られたこういう東北系のね、関わるイベントではサンドウィッチマンの文句を言うようにしてるんで、本人の耳に必ず届くんですよ。東北のニュース全部入ってくんだから、ね、宮城県といえばサンドさんみたいなイメージありますけど、ね、詰められるんですけど、一番去り際にね、いつも名前出してくれてありがとうなんです。それがサンドさんの優しさですね。はい、今お話にも上がりましたが、お二人は10月に行いました、うん、読売ランドで開催しましたごひいき三陸常磐キャンペーンのオープニングイベントで、ごひいき様第1号ということで認定されたんです。このキャンペーンにおける三陸常磐というのは、青森県、岩手県、宮城県、福島県、茨城県、千葉県のエリアを指していて、かなり広いですよね。この広い地域のコラボレーションを通して海の幸の魅力を発信していくという予定になっているんですけれども、お二人ごひいき様第1号になって3ヶ月ほど経ちました、はい、3ヶ月、早いもんで、もう三陸常磐へのラブが、ね、ラブがね、溢れてますね。そうですね、もう今日これ三陸地方出身って方どれぐらいいらっしゃるんですか。三陸出身いらっしゃいますか。結構パラパラと。でもこれ少ないってことは、逆にそれだけね、あの他の地域の方からからもね、注目されてるってことですから。そうですよね。そうなんですよね。ぜひぜひ食べて帰ってください、ね、もうあの本当に食べてみてまずかったら僕が責任取りますんで、とりあえずは食べてください。それぐらい本当に美味しいですからね。美味しくなかったら僕のツイッターまで一報ください。もう一見も来ない自信ありますんで。確かに、はい、はい、そして今日もお二人にもいろいろと召し上がっていただきたいと思います。今日も三陸常磐キャンプ